こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はモンドゴロで教授祈願法要にご臨席になりました。ダライラマ法はチベットハウスニューデリーの学生に講演をなさいました。主席大臣はデリー・バイラコピー米国欧州への公式訪問に出発しました。チベット運動の低減・発信力強化に向け、チベット人青年が南チロールに集結しました。中国連絡担当官が中道政策が中国チベット紛争解決の最善策であると強調しました。欧州議会チベット問題議員連盟は今後の活動計画を策定するため会合を開きました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。今週水曜日、南インド・カナタカ州モンドゴトの関連総員とルグリン・チベット人コミュニティが合同でダライラマ法14世のご教授を祈願する法要を執り行いました。法要に先立ち、ガンデトリリンポチの主導で教授祈願法要の準備の儀式であるセルクが行われました。その日の午前中、ダライラマ法は新設された教室とカルサンガツェル及びそこに安置されているトンガパ大使と法ご自身の像、さらにジャンセ大学の新図書館の開元開示が行われました。またスリランカの最高層が新たに建設された2棟の建物の間に植えられる予定の菩提樹の苗木を法に献上し、ご開示を受けました。先週土曜日、チベットハウスニューデリーの所長であるゲシ・ドジェルダム・デュシーの生徒237名がダライラマ法との一件に参列しました。ダライラマ法は学生たちに対し認識論の注釈として知られるプラマンナ・バルティカなどの仏教経典に見られる分析ツールは現代社会において非常に有用であると述べられました。また認識論や論理学に関する経典に示されている教えがご自身の思考を形成する上で大いに役立っていると述べられ、これらの論書に示された真偽を考え抜くための教えは最終的には心の平安をもたらすためのものであると説明されました。参加した学生のうち100人以上はインド人で、残りの学生たちは世界各国から集まりました。ペマスン主席大臣は今週月曜日、デリー・バイラコビ、米国欧州への公式訪問のためダラムサラを出発しました。主席大臣は公式日程の一環として、ジュネーブフォーラムを含む一連の重要な会合に参加し、各地域の政府関係者と会談し、2月15日にダラムサラへ戻る予定となっています。イタリア北部の自治州南チロールにおいて、8カ国から約25名の若手チベット人活動家が集まり、2026年に向けたチベット運動の具体的な活動計画、いわゆるアドボカシー戦略を策定するために3日間にわたる集中的な研修を実施した初のチベット青年リーダー育成プログラムが先週日曜日に終了しました。このプログラムは将来のチベット指導者たちが地域レベルや政治レベルの双方でチベットのために提言、発信を行うために必要な技能や知識を身につけることを目的として実施されました。プログラムには国際法の著名な専門家やプログラムの共同主催者でもあるグンタ・クロニャ博士をはじめとするチベット支援者、さらに中央チベット政権情報国際関係省の天神レシェ報道官、ジュネーブチベット事務所代表のティネチュキシーらが参加しました。これらの講師陣はチベットの現状や国際法の枠組み、国際社会が正義を求める声にどのように対応できるか、国連加盟国間の紛争案件を扱う国際司法裁判所の役割、そして国際法とチベット問題について実質的な発表と討論を通じて青年参加者と意見交換を行いました。また、南チロールのアルノ・コンパチャ州知事が特別にプログラムを訪問しました。参加者はフランス、イタリア、ベルギー、ドイツ、スイス、オーストリア、オランダ、イギリスから集まりました。このプログラムはジュネーブチベット事務所と中央チベット政権情報国際関係省がユーレック研究センターと共同で開催しました。先週金曜日、公聴基金会として知られる公用法徴使用基金会はニューヨークで設立20周年の記念の集いを開催しました。イベントでは中国における民主的理念の取り組みを振り返るとともに、世界的な変革の中における中国の将来の展望について議論が行われました。
ワシントン DC のチベット事務所から中国担当連絡官のツルティム・ギャズ氏がゲストとして参加し、こうした変革の中でチベットの情勢について自身の見解を述べました。ギャズ連絡官はまず1980年代に雇用方針と徴収用紙によって実施されたチベットに対する進歩的な政策を振り返り、その後、現在のチベットにおける深刻な状況について言及しました。さらに中度政策が対中政策の基本であり、中国はこれに前向きに対応すべきであると強調しました。また中国の友人たちに対しチベットへの理解を深めるためにダラムサラを訪問するよう呼びかけました。記念集会は基金会会長のチョアイメ氏と北京の春著名編集長の小平氏が進行役を務めました。会場には中国の民主化運動の指導者や学者、メディア関係者らが集まり、急速に変化する国際情勢の中で中国が進むべき道について意見が交わされました。先週、欧州議会のチベット問題議員連盟は共同議長の主導のもと、来年度の優先課題を定め、チベットに関する主要な行動について協議するための会合を開きました。この会合には、チベットブリュッセル事務所のリンジンゲン官代表と EU 人権擁護担当官のテンジンプンゾ氏も議員らに加わりました。会合ではリンジンゲン官代表がチベットの選挙の仕組みとネパールにおけるチベット人の状況悪化についてメンバーに説明し、欧州議会による継続的な関与と持続的な動向の必要性を強調しました。さらにチベット問題に関する議会の関与を強化するための具体的な方策について議論し、検討しました。議員らは新たな決意を持ってチベット支援への継続的な支援を約束しました。ダライラマ法14世の90歳のお誕生日を記念する慈悲の年プログラムの一環として、今週インド各地のチベット人居住区で様々な慈悲活動が実施されました。スナムリン・ラダック御殿実行委員会は地域社会の支援を受け、今週水曜日にラダックの首都レイで家畜飼料配布活動を行いました。シロンのチベット人コミュニティは地域御殿組織委員会のもと、困窮世帯向けの無料冬服配布プログラムを実施し、東カシ恐竜の遠隔地に位置するマウリンガード村の約500世帯を対象としました。この村の住民の大半が日雇い労働者で、冬物医療のほか、文房具やお菓子も配布しました。ダラムサラでは、クリーンアッパーダラムサラ計画の取り組みのもと、ダラムサラのチベット難民居住地事務所が、チベット子ども村学校の生徒を対象に教育、環境ツアーを実施しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。